でもこういう普段の声出してて分かんないわよね。ドラえもんの声が出せて本当によかったと思ってる大山信代です。で、おじさんは誰？おじさんはね、ちっちゃい時弱虫で泣き虫だったんだ。ジャイアンの声をやっている立壁和也です。嘘、信じられない。ひょっとしてびっくりした。私がね、近所の子供たちから静香ちゃんのおばちゃんって呼ばれている野村美智子です。わあ、僕はね、スネ夫君と同じようにね、新しいもの見るとね、すぐ買っちゃう悪い癖のある肝付金田です。やめてよ。私はね、世話好きなところがドラミちゃんによく似てるって言われてる横澤恵子です。気が合いますね。残るは僕？そう。でも僕男の子だよ。まあその難しい問題はちょっと置いといてね。とにかく私は最初ダメだったのび太くんがこの頃すごく頑張ってくれちゃうんで、自分のことみたいに嬉しくなっちゃう小原のり子です。くん、秘密の答え必ず見つけてね。はい。さようなら。さようなら。ドラえもん、これからものび太くんを大事にしてあげてね。じゃあバイバイ。静香ちゃん、いつまでも可愛い静香ちゃんって言ってね。じゃあ、はい。ドラミちゃん、ゴキブリに強くなろうね。じゃあね、バイバイ。はい。スネ夫、ジャイアンに可愛がってもらいよ。じゃあな。ジャイアン、いつまでも元気でいろよ。じゃ、のび太くん、宿題忘れちゃダメよ。それから絶対100点取って。じゃあね。じゃ、無理だけど頑張ります。でも、のび太さんの声が女の人だなんてちょっとおかしいわ。なんか言った？いえ。